江ノ電の鎌倉高校前駅が見えてきました。スラムダンクの聖地として有名になってしまっています。あなたのチャンネル登録が旅の始まりです。さあ、新しい景色へ。中国人観光客の群れです。欧米系は一切いない。スラムダンクというよりも単に海と路線沿いの風景が綺麗だからじゃないの？近隣住民が大変迷惑しているってニュースになってましたね。彼らは江ノ電が通過するベストショットを待っているのだろうか。移動します。七里ヶ浜の超高級住宅街です。この辺りは高台だから津波も大丈夫そうですね。鎌倉は周囲を山に囲まれています。その西側です。攻めにくい都市と言われていますが、これくらいの山なら普通に越えられるよね。馬が通過できないだけ。田辺が池、日蓮がこの池の縁に立って雨乞いをしたと伝わっている。
着きました。霊光寺です。門が閉まっていますね。明治時代末に日蓮大菩薩級の旧石地の石塔が出土したため、このお寺が建立されました。比較的新しいお寺ですね。向こう向きの日蓮像。前面の木は剪定して見通しよくした方がいいよね。何も見えない。本堂というか普通の住宅だね。あまり立ち入らない方がいいか。いい史跡なのだが、ちょっと中心から離れすぎて交通の便が悪いよね。では本日はここまで。ご視聴ありがとうございました。あなたのチャンネル登録が次の旅の力です。いいねも応援になります。